はい、始まりました。ゆうき長谷川 Vlog ということで、今日はですね、外に絵を描きに行こうと思いまして、スケッチというかそんな感じで絵を描きに行ったんですけども、見ての通りすごい暗闇ですね。夕方ぐらいに行こうと思ってたんですけど、ちょっと作業が終わらなくて、結局着いたの7時ぐらいで、こんな真っ暗なの描けんのかっていう感じでね。でこの後ね、大変だったのが位置ですね。この GoPro のここからね撮りたいんですけど、光的にはここはいいんですよ。ただ僕の手の影で何描いてるか分かんなくなるから、じゃあこっち側に置こうとしまして、置いてみたら今度は俺の手で見えないじゃないかと。僕の手でね、どっちにしろ見れないっていうね感じになってしまったので、どうしようかなと思ったんですが、まあ、影で全く見えないよりこっち側の方が描き進めていけばね見えるんじゃないかということで、こっちに置きました。でここからちょっとね倍速で、あ、一回ねこっちに一回戻してたい、やっぱこっちにしようって、ね、その悩む GoPro の位置でかなりね時間を費やしましたけども。でまあスケッチと言っても本当に、ね、暗くてね全然見えなかったので、まあ見える範囲で、まあ滑り台がね象徴的にあったので、滑り台をまず描いて、でまあ僕のスケッチの場合は、まあ、見たまんまの位置じゃなくて、もう描きたいものを描いてそれをこう合わせていくという感じで、別にその全く見たままの配置ではないんですけど、見てください、もうこう僕の手しか見えないですね今ね。ちょっと次からね GoPro の置ける何かを持っていきます。あ、ちょっと見えてきましたね、描いてる。あ、もう滑り台は描き終えてますね。あれね、滑り台なんですよ。結構なスピードで描いてて、途中でね、ネズミが来て、普通ね、人間から逃げるんですけど、何描いてんだいみたいな感じで、ネズミがね、一回来ましたね。一回引っ込んだからまた見に来てましたけど、画家版のレミかなと思いましたけどもね。さあ、サクサク描いてますよ。ペンもね、本当はね、こう変えたいんですよ。太さとかあるので、ペン先の。でもそんな余裕もなく、ボールペン1本で。まあ、1回目ですからね、これ何回かやっていこうと思って、昼間とか。で、もっとね、描いてるのが見えるようにしますね。全く見えないじゃん、これ。なんだこれは。ああ、でも進んでますね。あ、かなり、あ、いい。描けたって感じでしたね、今ね。着地しましたっていう。描けたのかな？どうだ？こんな感じですね。まあすごい雑ですね。もうほんと暗くてね、見えなかったので。滑り台ね。とか、まあ、描いたんですが。もうちょい、こう見せとけばよかったな。あ、これで。あ、もう一回見せた。もうちょい見せとけばよかったなって、この時の俺も思ったんだ。あ、これですね。うん。うん、もういい、もういい、もういい。もう大丈夫。わかったわかった。そう、こんな感じで。まあちょっと配置は違うんですが、このね、下のやつも描きましたね。手前に。この網網のやつ。あとマンホール。で、滑り台に描きました。まあ、周りのビル群もね、綺麗ですよって。滑り台描きまして、もう本当はね、ビル群を描きたかったんですけど、この辺はね、描けなかった。都庁とか描きたかったんですけど、真っ暗で。あとね、この水の色を描きました。